はい、こんにちは、ライドンです。はい、先週に引き続き今日も森の牧場に来ております。はい、今回はね、あっちから風吹いてますからはい、今回はね、アメニティドーム S 持ってきてます。それとムササビ貼っちゃおうかなと思ってます。はい、設営完了しました。こんな空間ですね。今日もね、風強いからまさかこの太いポール、これが折れることはないでしょうね。はい、貼り方はね、小川張りのセッティングテープ使ってます。はい、今日はちょっと炭を使いたいんで、シャワー行く前にちょっと焚き火の準備したいと思います。はい、シャワー浴びてすっきりしてきました。乾杯。はい、今炭を起こしてます。私めったに炭使わないですけどね、今日は炭が必要ですはい、今日ね、炭買うのにホームセンター寄ってたらちょっとしたもん見つけちゃいました。ちょっとしたもんってピザ焼くなんつうの、フライパンみたいなやつ、ピザパンかな。炭火専用でなんか500〜600円で、600円だか700円か忘れたけど、売ってたんで、これを使いたいと思います。最初にシーズニングみたいなことをやれってからちょっとやりたいと思います。適当に突っ込んじゃいますはい、ピザの生地ですね。はい、とろけるミックスチーズ、はい、トマト、はい、カルパス、生ハムものせちゃうか。ピザソース、はい、生地ドン。はい、ピザソースを振っていくんですね。はい、チーズね。チーズをたっぷり。はい、トマトを切っちゃいましょうかね。のっける。はい、薄く切ってやる方がいいのかな。適当にのっけちゃいましょう。はい、いい感じっしょ。あとピーマンとかも欲しいね。はい、炭もいい感じです。この焚き火台のね、これ使うの初めてなんですよね。はい、じゃあ蓋をして焼いていきます。ですね、乗っけてすぐね、煙出てね、焦げてんじゃねえのかな、もうすぐにやべえな。焦げてる、絶対焦げてる。オープン。いけるか、まだ。さていただいてみましょうかねさっきね、恐ろしいもの見ちゃったのよ。恐ろしいもの。まあそうでしょう。怒ってた。よいしょ。
うまそうでしょね。ちょっとトマト溶けるよ一回。でんおい勘弁してくれよあーダメ、失敗です。いや参ったな。もう一枚あるけどもういいや、もうどうしようもないはい、こんなこともあろうかとね、オーブンディッシュ鶏ささみのトリプルチーズ、これいってみます。さっきのチーズが余ってたからもっとかけてやりましょうね。トマトも余ってるからね、使っちゃおうかな。さっきね火が近すぎたでしょ。だからちょっと離してやります。やべえな、また煙出てきたなこれまさかこんなに早くできねえだろう。数分ですよ、数分。パパ焦げてんな。なんかうまそうじゃないですかさて食べてみますか。生、まだ生もうやだよ。ホイール焼きにしてます次はうまくいっただろう。おお、うまそうでしょう。ようやく食べれました。いただきますやっぱ夜になってくると結構冷えてきますね。上着ね2枚着てるからジャンパーの上になんだコート、はい、おはようございます。9時18分ですね。前回ね風が強い時のキャンプだったんですけど、調理する時にね岩谷のガスバーナー使ってたんですね。それでまあスクリーンやっても風でね炎が全然安定しなかったんですよ。それで風に強いシングルバーナーないかなと思って探して買ってきました。一つがね外の G ストーブ、なんかこの部分がもう風防みたいになってるからね良さげかなと思って買ってきました。はい、もう一つがファイヤーストームコールマン。これはねもう高い防風性によって安定火力を実現したコンパクトシングルバーナー、もう風に強いを売り物にしてるんで買ってきました。はい、初開封ですね。ちょっと開けてみます。こんなの出てきたね。あと説明書か。中身はねすごいコンパクトですね。とりあえずセットしてみます。閉まってるからな。よし、じゃあセットしてみます。これをロックを解除してこう、もっと上がるはずだ。こうかでロック着火。
すり鉢状の形状とここの風防みたいなの、これでかなり風に強いみたいですね。はい、次がね G ストーブ ST320、 これ開封します。これは CB 缶用ですね。これは結構使ってる人いるからね。はい、セットしてみました。なんかこのガスボンベつけるとこはちょっとやり方わかんなかったけど、それでこれバーナーパッドと相性がいいみたいで、ぴったりだね。これで炊飯できるみたいなんで、これでちょっとご飯炊いてみようと思います。はい、それでね、この外の G ストーブメスティンにねぴったり入るってから入れてみたら入りましたね。これいいね。さてガスでやってみますね。ガスでできるかな、自信ないな昨晩からね失敗続きだからいやちゃんとできるかな。これね、煙と匂いとね真剣勝負しますからパチパチしてきたな。はい、唯一残ってる食材がアジの開き、これだけ。これもこれでいっちゃいますか。なんで干物なんか買ってきたんだろうねはい、いい感じに焼けました。本題はこれね、いきます。パカッ。いい感じだ。焦げてない。はい、昨日残ってた生ハム、調味料ないんで塩っ気はこれでいきます。じゃあいただきます。全然大丈夫だ、塩っ気なくて。はい、撤収の方終了しております。はい、今日もねすごい人ですね。たくさんいるわ。運動会が多いかなと思って空いてるかと思ったらすごい人です。それではご視聴ありがとうございました。失礼いたします。